はい、皆さん来ました。来ました。ね、スタンスネーション愛知。うん、来ましたよ。でね、スタンスネーション愛知。なんとセントリア空港のね、すぐそばの、うん、こう広大な駐車場に。めちゃくちゃ広い。ジェシー映してこれもすごい大数。でこのねメインブースがね こっちにあって、でその隣にこうワークブースをね、いい感じに、いい感じですね。こういうのもめっちゃ多いん、うん、一番大きいブースをこうドーンとドーンと構えてますね。今日ね、皆さんお気づきやと思います、今日食べる担当の方不在でございます。ここにいてる、ここにいてる、ここにいてる。ちょっとね、なんか結婚式出るとかなんとか、なんかお呼ばれしてるみたいな。本当かな、本当かな。ね、なんかね、ちょっと今日はね、JC と2人でやっていきますけども。で、もう早速、ちょっと車紹介。うん、車の紹介。いきますか。はい。で、1台目がこの 35GTR。ね、ホイールはこの、グノーシスの CVS。これ、ね、今、最新モデルですよ、グノーシス。これ、クールのね。GTR でこれグレード何かちょっと分かんないんだけど、まあでもね、クールさんのエアロツリー、ね、ここもすごい凝ってるよね、これ素敵ね。でほら、こう見てください、このリム深い感じとこのベッタベタの車高、これエアサスでしょ。エアサスですね。うん、これね、うわ、見てこの削り出しのこのウイングステー、ははー、ハッハーやな、ハッハーやわ。そこ広げんでいいからね。これすごいね、これでもだから全部フルエアロークールさんってことですよ ね、そしてこちら次は 34GTR、はい、これね、オーナーさんちょっと行ってるんで、あ、行ってる、ちょっと話聞きたいんですけど、うん、ちょっと突撃してみします。 OK、 はい、皆さんこちらがオーナーさんの方です。すみません、ちょっと自己紹介だけ。インスタグラムは R34 なんたらってやってて、なんたら、はい、で、これ 34GTR 今日はちょっとご協力いただきましたけど、そこが GTR じゃなくて ER なんですよ。お、ER34、すごいですね。フェンダーも やってはるし、そうですね、ボンネット、はい、でウイングと、そうです、もうエアローというエアローもがっつりやられてて、そうですね、全部 GTR ネットを移植して、で、まあ、フェンダーと、はい、あとまあリアのアーチは、はいはい、大久保ファクトリー、まあ、今こうやって見えるので、はい、ファクトリーさんのところで買わせてもらって、それを使ってます。すごい、で L1 のアステリズム履いていただきまして、はい、ありがとうございます。最高なホイールですね。ありがとうございます。まあ今回その L1 履くにつれて、はい、どうしてもサイズ少しでも出したいために、はい、フェンダーアーチ上げてカットして GTR フェンダー、ほうほうほう、でアーチを後からつけてもうギリギリまで攻めるっていう。すごいよ、だってこれ、ね、指入らんもんでし、入らないなあ。へえ、いや、ちょっとジェシー、ちょっと俺見えたけど、なんかすんごいタンク積んだんですよ。なんだこれ、これ何のタンクですか。ノスって書いてますけど、これ実はこれもダミーで、はい、これエアサスのタンクなんですよ。おー、エアサスのタンクを加工して自分で塗ってノス仕様にして置いてる感じです。いや、でもすごいですね、こう見せる内装というか、うん、そうです、まだちょっと完成しきってないんですけど、まだ途中で、内装はまだこれからって感じです、ね、発展途上です、はい、ありがとうございます。ありがとうございま す、はい、ありがとう。じゃあ今日一日よろしくお願いします。お願いします。すごい、まだまだデモカー今2台2台だけやろ、うん、まだ青いやつ、これ世界1台ですよ。世界1台、うん、33GTR に、うん、あのパンデムサムのボディキット、うん、つけて1台だけしかないです、うん、あ、そうなの、うん、これ、うん、タイプ M があるけど、うん、GTR はこれだけしかない。すごい、オーナーさんに聞いてみよう、うん、ちょっとオーナーさんこんにちは、はい、どうも、はい、この 33GTR のオーナーさんです。こんにちは、北名古屋市で、五流整備士として勤めてます、五流百郎と言います。五流って、よろしくお願いします。お願いします。なんかもう、お聞きすると、はい、ご兄弟、そうですね、弟さんだそうです。はい、弟の方です、はい、なんかこれ、パンデムのキットは世界に1台、GTR としては多分今1台ですね。すごいね、すごいね。でちょっとお車、はい、ちょっと紹介させていただきたいんですけど、はい、
これベースはだから33の GTR。 そうです、 BCNR33 ですね。綺麗ですよね、うん、塗りたてほやほやなんで。あ、そうなんですか。はい、もう元は何色やったの。元は QM1 っていう、白色ですね。綺麗ですね。でもだからこれも全部自分で。そうですね、全部自分でご自身でやられて。はい、やってます。でホイールはね、これ GL10-2P 見てやん、めっちゃ深いやん。めっちゃ深いよな。いや、でさ、このタイヤのセットアップがええ感じじゃない。ね、小田さん、なんかこう、はい、こだわりのポイント。こだわりですか。はい、全部 12.5 で4枚通しです。 12.5 の4枚通しこだわりです、4区段。あ、そうですね、はい、はい、すごいっす。後ろがラインナップの、あのワークさんラインナップのマックスのマックスサイズ 12.5 でのもう一番マイナスね、マイナス63です。すごい ねこういう人のためにうちはね、そういうインセットの幅を持たせてます。助かります。え、もうこういう変態のためにこうやってます。もう変態ですね。もうあの自称変態です。いやいや、すごい。これをベースにこれからまだカスタムするんですよ。あくまでパンデムベースで。パンデムベース。ベースでこっからどう。まだ秘密ですけど、まあ、あのカーボントランクとかスワンネックジーティリングとかリップも、ね、リップもマンディさんとかのリップ、あ、加工でつけたりとか。はいはい、へえ。アンダーフラップとか。はい、これベースに。これからまだ今出来たてなんで、一応これで今日は出させていただいてます。見てもらおうでしょ。見たい。見たいね。見たい。見てもらっていいですか。はい。このピンが好きやな。古いタイプ。皆さん古い。うわ。すげえ。シングルターボになったな。そうです。でっかいタービン。これ何ですか。これ T78 ですね。78。はい、トラストさんのですね。マックスで今630とかですね。ね、はい。すごい。なんかもうエンジンルームパンパンやん、もう。アイドリングしないんですよ。はい。ということで、じゃあもう引き続き今日一日よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。もうこれ皆さん、世界中の皆さんが大好きだと思います。もうこれね、見てもらえます？この後ろ。チャチャーン。もうこれ超有名者ですよ。アクティブさんの3人ですね。はい。で、その大好きです。はい。もうアクティブ社長さん。はい。こんにちは。じゃあもうどうもすいません、今日は。すごいですね、もう。いやじゃないですよ、すごいですよ。これはすごいよね。これはまだあれですよ、あの一番最初に作った1号機なんで。お、すごい、はいはい、作り込みはまだ甘いです。甘い。これじゃ甘い。これは甘いです全然。いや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 、レベルは違う。レベルがね。去年作ったやつは、はい、もっとレベルアップしてます。すごいですね。でちょっとね、このサニー GTR ちょっとお借りして、あの履いてるホイールなんですけども、はい、あのまあ、ワークがちょっと代理店で販売させてもらってる、あのイークロー事業部っていうのがありまして、でそこの WXW っていうブランドの C1M っていうホイール履いてます。まあ、あの詳しくはね、概要欄に貼ってるんで、はいろいろ見てもらったら分かると思うんですけど、うん、もうちょっと車の紹介をしたい。俺はそうですね。いや、ホイールじゃないですか。いやいや、もう車ですよ。もうもうあのホイールはね、もう見てみたいな。いや、もうちょっとエンジンルームからなんかもうね、モンスター級の雰囲気がバンバン来んねんけど、うん、もうなんかこのここのカーボンの感じとかさ、なんかもうすごいよね。綺麗な作り方もね。ねえ。いやー、これちなみにこの車馬力どれぐらいあるの？これは実測で補正なしの850馬力ぐらいですね。それと80キロぐらい。80キロ。でこれもうボディはもちろんこのカーボン。フルカーボンですね。フルカーボン。はい、もう骨にして。はい、一回全部パネルを引っ張がして、はい、外反部分を全部カーボンに張り替えるですね。上から貼ったとかじゃなくて、全部、はい、交換タイプですね。すごい。いや、もうあのね、皆さん、あのぜひ見てください。アクティブさんの、ね、YouTube チャンネルがあるんで。めちゃくちゃ面白い。めちゃくちゃ面白いですね。うん、で、これじゃあちなみにちょっとホイールなんですけど、はい、
サイズってどれぐらいのサイズ履いてあるの？これ 12J で、前後 12J で、はい、あの前後インセット変えて、はい、リアはより彫りが出るように変えてますね。なんかこう、こだわりのポイントばっかりだと思うんですけど、何かこだわりのポイントはやっぱホイールですか？もうお車の何か、車は、まあ、欲張りな仕様というか、まあ、普通に、まあ、街乗りもできて、はい、まあ、ストリートも走れて、あと04もできて、サーキットも走れるみたいな感じで作りますね。オールマイティーです。はい、まあ、街乗りはこれちょっとエアコンとか外しちゃったんで、あ、この夏は厳しいですけど、まあでも普通には乗れますね、全然。ちょっとこれ内装とか見せてもらってもいいですか？ああ、どうぞ。これ皆さん、あの、分かります？カーボンだって言うてるのは、もうこういうことです。ね。いやいや、もうこの、もう、レーシーっすね。潔いっすよね。内張りもカーボン。コンソールも。これすごい。こういうのも全部固まって。そうですね。はい、いや、にやけてんな。好きやろ。で、まあ、ロールケージは全部ワンオフで、あの、溶接止めで。で、この、これやさす。これやさす。このパイピングの、この芸術的な、このインストール。すごい。すごい。ちなみに04、これ9秒7でも。エアサス。ラジアルタイヤで。まあ、でもう今日一日もうこう飾っていただけるということなので、うん、引き続きよろしくお願いします。ありがとうございます。イケてる車のサンルーフ、フォレスタベタベタにして、もう今なんか M1 変態だね。見た。なんだこれ。殺しちゃってるよ。そしてその車に生えてるのがマイさんの L1。じゃあまずはもうホイール黒いくろ、はい、はい、まあ、これもね、当たり障りなくかっこよく VSWX、 この薄っぺらいこのスポーティーなボディにさ VSX で、さらに TR2 っていう色の組み合わせが綺麗だね。うん、うん。